どうしてだよ、アスカ。こんなに頼んでるんだから少しくらいいいだろう。ああ、そうか。頼み方の問題なんだな。では、改めて。お願いです。おっぱいを揉ませていただけるでしょうか。ダメ。ダメって、今の頼み方でもダメなのか？頼み方の問題じゃなくて、嫌なものは嫌なの。そんなにおっぱいを触りたいなら、自分のを触ってればいいじゃない。見損なうな、アスカ。あたいが自分のおっぱいで満足するような女だと思うのか。今日はまた一段とカツラギが暴走しているようだな。近づいちゃダメだぞ、ヒバリ。うん、気をつけるね、ヤギオちゃん。くそ、どうして誰も触らせてくれないんだ。減るもんじゃないのにさ。カツラギさん、いい加減にしてください。アスカさんが困っているじゃありませんか。だったらコツネ、ヒバリの肩なら揉んでいいよ。はあ、肩なんて揉んでも何一つ面白くありませんから。ヒバリ、肩が凝っているならなぜ俺に頼まない。いくらでも揉むぞ。肩だけじゃなく腰もお尻もな。野牛ちゃん、鼻息が荒いんだけど。ん？おお、あたいの願いが聞き入れられたぞ。ありがとう、おっぱいの神様よ。カツネ、何言ってるの？アスカ、見てみろ、お前の後ろの光を。何ですか、この光は。いつの間にこんなものが。この光はおっぱいの国に通じる扉に違いない。あたいの願いを聞き入れてくれたおっぱいの神様がこの光を出現させたんだ。そんなわけありません。カツラギさん、気をしっかり持ってください。カツネ、危ないからその光に近寄っちゃダメ。大きくなってきてる。さあ行くぜ、みんな。あの扉の向こうでおっぱいが待ってるんだ。ヒャッホー。 みんな大丈夫？怪我はしてない？はい、皆さんなんとか無事みたいです。でも、ここは一体どこかのビーチみたいだけど。季節も夏になっているぞ。明らかにおかしい。いや、おかしくない。夏といえば水着、水着といえばおっぱい。あたいが言った通り、ここはおっぱいの国に違いない。待って、みんな、それどころじゃないよ。あっちから殺菌がする。しかもかなりの人数です。あの人たち、忍び？殺菌を持って向かってくるなら迎え撃つしかないな。うん、そうだね、やるしかないね。よし、みんな行くよ。野牛、マイシロ、リング開始。セッリアアクティブ。テスカ200連戦突破。はっ、スーダ300連戦突破。セッ、100連戦突破。いける、そら抜け。はっ、600連戦突破。700連戦突破。うっ、終わりだ。うっ、てよし、せいっ、しとめ、せいっ、ふっ、よくれんす、ふっ、にゃっ、はっ、はっ、ふっ、せいっ、しとめ、せいっ、200連戦突破、
完成。はっ、無駄だ。伏せろ。忍び転身。騒がしいと思って来てみたら、これはますますきな臭くなって。ユミちゃん、それにミヤミちゃんも。